理科大ペラペラで草。4人全員これで終わった。稼いだらすぐ欲しいものに使ってしまって給料日前には金欠になるから、ログインボーナス制度を導入したら貯金できるようになった。火災報知器って表記したいのに知らせることしかできなくて本当に悔しいだろうな。アメリカ人にレタスを説明する。こないだランダム SED みたいな構図の後取れた。ほんとだ、還暦済みにも無料だし GPT も無料だし学生ってさえ強だ。横幅確認特殊敗北やばすぎ。親父の下手くそな口笛が地域のウグイスに連覇して走く。親父の死後6年経っても未だにあの下手くそな口笛のまんまのウグイスがいるんだがどうしよう。あんまりふざけんなよ。可愛いけどこのネジをぶっ刺した感じがあんまり好きじゃないです。毎朝の私